こんにちは、デリッシュキッチンです。餃子の皮でミニミートキッシュを作ります。玉ねぎ4分の1個はみじん切りにします。人参4分の1本もみじん切りにしましょう。ボウルに合いびき肉 150g、 玉ねぎ、人参を入れ、ケチャップ大さじ3、ウスターソース大さじ1、塩コショウ少々を加えてよく混ぜ合わせます。ふんわりとラップをし、600ワットのレンジで3分加熱しましょう。取り出したら混ぜて、再びラップをし、600ワットのレンジで2分加熱します。ボウルに卵1個を割り入れ、生クリーム 50cc、 牛乳 50cc、 塩小さじ1/4、胡椒少々を入れ混ぜ合わせておきます。餃子の皮10枚を用意し、マフィン型に敷き込み、ミートソースを等分に入れ、卵液を等分に流し入れます。ピザ用チーズ 40g を乗せ、同様に計10個作りましょう。180度に予熱したオーブンで15分から20分焼き、パセリを散らしたら完成です。